ドラゴンボーズドラゴンボーズそうなるかな、うん、いいけどドラゴンボーオスみたいな感じ
た、次じゃないね。あ、次だ、次、ごめん、次だ。次だよ、はい。まあ、いっぱいでももう並ぶでしょ、参加に。並ぶか。せっかくです。好きやなんてからったらやん。みんな好きや言ったらいいよ。コート大丈夫か、まだ残っとんやもんな。本当だね。あ、ちゃんとあのこの店、うん、特製ラーメンのショーがあるんだね。あるんだ、ショーサイズある、うん、0.5 玉やばいなぁ。 0.5 玉でいいな。やばいなすごいな。普通丼の感じ？ああ、確かに全然油の感じが違うな。まあ、これと比べるとめっちゃちっちゃく見えるもんな。うん、やばいな。この油すげえな。おお、これが噂の。じゃあいただきましょう。ってことでね、動画的には無事食べてきたところでございますけど、まさかのね、ここ着く直前でね、ビデオカメラのメモリーが切れるというですね、最悪やね一番あかんパターンでね、できたけど、うん、まあすごかったね。夜中の3時やけど、まだまだ行列15人ぐらいはあったかな。10人以上いましたもんね、うん、すごいな。ってことで美味しくいただいてきました。これね、当然特製ラーメン、あ、固め濃いめ油多め ね。冒頭の話のところカットしようかな、どうしようかな、使った方がいいのかな。まあ一応ね、情報としてね、うん、間違ってくる人いるかもしれませんからね、私みたいに。本当にすれ間違いました。その言うとメガトッピングのキャンペーンは4月までってことなんで、今ね、5月だったんでね、もうね、キャンペーン終了してますってことで、っていうことだったんで、ね、まあ、初めてなんでね、まあちょうどいい。やっぱし特製ラーメンのね、大盛り、固め、濃いめ、油多めね。これで、ね、ガッツリといただいてきましたね。いやー、うまかった。で、キッシーさんが普通の、波盛りの普通やで、ね、全部普通ってことで、ね、動画的にはおいおいってなるかもしれませんけど、まあ、逆に普通をね、動画で扱ってるところもないんで、みんなやっぱあそこに行くと固め込み油多めを頼むっていうね、鉄則あるんでね、ってことで、あ、そうなん、うん、それが罰ゲームに使われとって、というようになれる。ということ、やっぱ一般の人を連れてくと普通になりましたということでね、うん、まあそんな感じでございました。美味しくいただきました。ちょっとスープ買いもできなかったけどね、こっちは、うん、いやー、うまかったっす。また来たいと思います、はい、ということで、あとはのんびりと帰りたいと思います。ビデオカメラのやつも消えちゃったんで、もうこのまま帰ってきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。こんなんでいいの